さて今日もこのお時間はゲストをお迎えしています。今日はですねバンクの女神谷まなみさんにお越しいただきました。よろしくお願いします。よろしくお願いします。お邪魔します。今日は遊びに来ていただきましたけれども、はい、今日なんかちょっと衣装がいつもと違いますね。そうなんです。ちょっと立ってもいいですか。カメラさんお願いします。本当はこの紫と白の衣装を着てたんですけど、はい、今日はですねこのポスターにも載っている T シャツを着てます、ね、かわいいですね。かわいいでしょ。はい、まあ、この T シャツも新しくできたということで、はいはい、しっかりと今日はこの T シャツでアピールしていただきましたが、あの谷さんっていうと、はい、あのバンクの女神あの当選された時、はい、皆さんの投票を受け付けている時にセクシー担当というふうにおっしゃっていたんですけど、セクシー担当まなみんです。出ましたよ。皆さんしっかり見ていただきましたか。はい、あのセクシー担当って具体的には、はい、具体的にはあの私どういうイメージですか。例えば、はい、キュートだとか、うん、すごい大人っぽいとか、うん、知的だとかセクシーだって言ったら私のイメージどうですか。まあでもそのねセクシー担当っていうのがあるのでちょっとその先入観もあるかもしれないんですけど、すごいフェロモン出てる感じですよね。ありがとうございます。そうなんか本当は、はい、私は可愛い担当になりたいんですよ、はい、すごい可愛いキュートだねって言われたいんですけど、うん、いつもあの担当の方っていうんですか、はい、いろんな方が君はセクシー担当ねって決められるんですか、うん、そうなんです。いつでも。そしてあの今日この衣装も紫色なんですけど、はい、本当は黄色とかピンクとか可愛い色を着たいんですけど、はい、なんかねいつも紫をあてがわれるんですよね。へー、それで、うん、あそっかみんなのイメージはきっとセクシー担当を希望しているんだと思って、うん、あの自分でもそう名乗るようにしました。なるほど、皆さん の, あの、はい、お呼びに応えてという感じなんですね。です間違ってたらすいません。いえいえ、もうね、本当にあの紫色も本当によく似合ってらっしゃるんですけど、紫色ってなんかこう意味とかもあるんですよね。私はあのカラーセラピーがすごい大好きで、うん、まあ、あの自分で本とかを読んで自分で思っているだけなんで正しいかどうかわからないんですけど、はい、なんかね、人には体の中にいろんなチャクラっていうのがあって、はい、頭のてっぺんが紫色なんですね、はい、ここが一番天に近いしすごい高貴な色って言われてますよね。あ、じゃあいい色ですよね。私大好きです、ね、はい、まあ、その紫もしっかりとこのねウェアの方でこのアピールしていただいてますけれども、はい、今日は T シャツでお越しいただきましたが、またいろんなお話聞かせていただきたいのでまたお越しください。はい、はい、今日はありがとうございました。ありがとうございました。谷まなみさんにお越しいただきました。